Nous sécurisons. Nous contenons. Nous protégeons. アイテム番号 SCP-099-FR 脅威レベルグリーン、オブジェクトクラスセーフ、特別収容プロトコル。 SCP-099-FR は元の場所から動かすべきではありません。もし SCP-099-FR を移動させた場合、その異常性は現れません。 SCP-099-FR の収容セルは2つ CCTV カメラと SCP-099-FR の様々な音を収集するために高品質のマイクロフォンを設置しておかなければなりません。事前に SCP-099-FR の特性を通知された警備員をノイズキャンセリングヘッドホンを装備させた上で、SCP-099-FR の収容セルの前に配置してください。ウィークリーレポートや心理学的評価は、警備を担当した各スタッフに対しても行う必要があります。SCP-099-FR の試験のためリクエストはすべてダーマ博士に提出する必要があります。説明。SCP-099-FR は、フランス北部の旧織物工場のトイレに設置された給水器です。SCP-099-FR はセラミック製の陶器で、サイズは 1.30 メートルです。6つのバルブが付属しており、これによって水の操作を行うことができます。またこのバルブは、SCP-099-FR の異常な特性を作動させるためのレバーとしても機能しています。SCP-099-FR が収容されている部屋には、事項に記載されているものが含まれています。スタッフのための銃のロッカー、取り外されたハンドドライヤー、16本入りのタバコ、ブランド、夢の香り、1カートン。最初のロッカーに3つのハンガー、2組のハサミ。SCP-099-FR のハンドル上には、キメラに従ってください、という注意書きがあります。試験の結果、SCP-099-FR の効果は、操作する人や SCP-099-FR のレバーが動かされた方向によって変化することが判明しています。被験者が SCP-099-FR のレバーを操作すると、SCP-099-FR の異常な効果が発生します。その効果は部屋で過ごした時間の経過とともに増加するようです。部屋に入った最初の2から3分、被験者は治癒性と中毒性のある歌声を聞き始めます。被験者はこちらの質問に応じなくなり、何かの実態に対して話しかけているように見えます。4分を経過すると被験者は急性妄想段階に入り、こちらの実験チームが錯覚であり、かの周りには何もかも存在しないと言い始めます。5分後、被験者はパニックの段階に入り、未知の状況のまま終了します。これらの効果は、SCP-099-FR のレバーが下げられた場合に認識されています。レバーが上げられると、最初の2分、被験者は馴染み深い存在を感じると話します。そしてその存在が、彼がいつも愛しているものであることを説明します。監視カメラでは何も確認できませんが、被験者はその存在に向かって感情的なジェスチャーを開始します。3分後、被験者は、その存在と激しく口論を開始、その後、部屋の中にある何かしらのオブジェクトによって被験者は終了されます。各試験の後、オブジェクト10メートル内に存在するスタッフは、SCP-099-FR の収容セルへ入るように促す女性の声が頭の中で聞こえることが確認されています。赤外線カメラにより、被験者と実体とのコミュニケーション時、SCP-099-01-FR の腕と考えられる2つの熱反応を発見することができました。実験報告書。SCP-099-FR への暴露実験の後、被験者 D-6731 の検視がジェンコ教授によって行われました。教授によると、被験者の肺が塩水で満たされており、それによって溺死したものとされています。
水の分析結果で、異常に高濃度の水酸化ナトリウムイオンを測定しています。ほい、対象がオブジェクトの近くにいるときのみ、SCP-099-FR の効果が活性化されることが観察されました。ご視聴ありがとうございました。また見に来てくださいね。ぜひチャンネル登録またはお気に入り登録をお願いしますですん。ですんですん。